はい、森林林リスモです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今日は令和8年1月14日、いつものね、帝釈峡新流湖桜橋にワカサギ釣りに来ております。今年に入って3回目になります。今日は若干ちょっとね、風が今出てるんですけどね、ちょっと頑張ってみたいと思います。間もなくね、7時になるんですけど、7時になったらね、夜が明けるんで、仕掛けを下ろしていきたいと思います。頑張ります。今日の仕掛けはですね、左の方は前回と同じ、チヌのイカダロッドの改造ロッド。で、リールはアルテグラの1000。で、道糸は放浪カモメの 0.2 号を巻いております。で、仕掛けの方はね、大縄張りの、ハイパー 10G ということで、10本針 2.5 号を使っております。これでちょっとやってみたいと思います。それからですね、こちらの方は、右側の方はですね、今日は、漆黒イカダザオはちょっとお休みで、ルアーロッド、メバリングロッドの方ね、ちょっと出しております。で、こちらの方は小型のスピニングリールに放浪カモメの 0.3 号を巻いております。で、仕掛けの方はですね、活市の、2号の10本針ということで、これは針ス間が8センチと短いやつですから、短い竿でもいけるということでね、やってみたいと思います。そしたらあと5分ぐらいでね、7時になりますんで、そうしたら仕掛けをね、ダッと下ろしていきたいと思います。はい、間もなく7時になります。仕掛けをね、下ろしていきます。ちょっと今日風があるんで、重りはね、2号を使ってます。今日はね、全然どなたも来られてないんで、あまり釣れないんかもしれません。まあ、頑張ってみます。お、早速、改造ロッドに来ました。ダメでした。下ろしたら今すぐ来ましたけど、今度は乗ったかな。いや、小さいのがやっと1匹来ました。はい、来ました。こっちも来ました。はい、ダブルでした。向こう来てますね。いやー、一気でした。あ、来ました。あ、両当たりしてます。いや、いけた。来ました。あ、こっちも来てます。こっちも来てます。よし、
来ました来ました。乗ったかな。あ、向こうも来てますね。いやー、また一匹でした。1時間経過しましたけど、全くダメですね。抜けばっかり。で、今日はどなたも来られません。ちょっとね、もう一本竿を出して、ちょっと探りをやってみたいと思います。どうす全然ダメじゃねえけど下手くそなから抜けばっかり。ちょこちょこしかない。いや久しぶりに来たのと早じゃった情けないな。久しぶりに来ておるけど。久しぶりに。はい、9時半になりました。桜橋にはじいちゃん含めて今7名増えました。非常に風が強くて釣りづらくてね、なかなか釣れません。ワースト記録また更新です。乗らないな。お、来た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 。よし、乗ったか。
はい、10時15分納棺しました。今日は最悪の釣果です。3時間以上粘って13尾しか釣れておりません。もう強い風でね、ほんとダメでしたね。まあ最終的には9名ぐらい来られてますけど、皆さんだいぶ苦戦しておられました。またね、明日ね、もう一日ちょっとやってみたいと思ってます。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。